にちは。今日は私の最近の夜のスキンケアについて紹介したいと思います。どんどん紹介していくよ。まずはこれ、サミュの PH マスクパックですね。私はお風呂から上がったらまずパックをします。でちなみにこのサミュってすごい弱酸性で、敏感肌の人でも使いやすいブランドになってます。クリームが有名だと思うんだけど、私はパックがすごい好きで、ちなみにこれロフトで買いました。汁がねひたひたで、で結構これお母さんとか友達とかにも、その旅行の時にね、私パックすごい持っていくんだけど、使わせたりして、でみんなすごいいいって言ってました。はい。でこの汁は結構液は結構ひたひただし、でもちょっとさっぱりしてますね、かなり。でマスクはかなり大きめです。なのですごく潤います。なんかさ、韓国さ、もう行きたくて仕方ないんだけど、どうしよう、マジ行きたい。で聖火がね、もう10月韓国行こうよって言ってるんだけど、まあこの前行ったばっかだしみたいな、ちょっとどうしようかなって悩んでて、でもすごい行きたい行きたいって言ってて、今ねめっちゃ悩んでます、ね、韓国コスメとかも、まあ、なんか2泊3日しかなかったから、なんか、まあ、2泊って言っても私飛行機乗り遅れたから、なんだかんだ着いたの5時くらいになっちゃって、1日目はほとんどなかったようなもんなんだけど、なんかもうだから2日目のあの1日くらいしかすごい楽しめる日がなくって、時間がなくて、ちょっとあんまりね買い物とかもがっつりできたかって言われるとできなかったから、本当はよく言えば3泊4日くらいしたいって感じ。あ、でパックなんですけど、パックは15分くらい置きます。はい、じゃあ剥がしていきます。これね、ほんと液がねひたひたで、本当はこうやって動画とか撮ってなかったら30分くらいつけれるくらいね、すごいね、ほんと液がびちょびちょなくらいあります。でじゃあ次はこの化粧水です。これが3倍ミーってところの化粧水なんだけど、すごいさっぱりしてて、なんかめちゃくちゃ使いやすくて、この化粧水を使ってます。基本的に私パックしながら髪を乾かすんですよ。だから、まあ、ある程度このパックの液は馴染んだ後にこの化粧水をしてる感じですね。で匂いはなんかミントみたいな香りがして、すごくさっぱりして使いやすいです。まあ、夏だから結構この乾燥、その紫外線に当たってかなり乾燥するから、結構水分を重視して保湿してますね。はい、こんな感じで。最近お気に入りの美容液が2つあって、まあそれは気分でちょっと使い分けてるんだけど、それを2種類紹介したいと思います。まあ、2つ、これじゃーん。まずじゃ紹介するのがこのレチノールの方の美容液なんだけど、最近流行ってるレチノールなんやねんっていう、あのさ、なんだっけな、アバンなんだっけ、ちょっと名前は書いときますね。アドバンスクリニックのレチノール美容液です。アドバンスクリニックのレチノール美容液なんですけど、これ本当になんか、これね探偵ちゃんに勧められて買ったんだけど、なんかねつけてその次の日にはすごい肌が明るくなってた気がする。でちなみにレチノールは紫外線を吸収しちゃうから、夜のスキンケアにおすすめなんだけど、これねすごい次の日めっちゃ肌白くないってなった気がする。そんな速攻性あることあるってくらいね、次の日になんかこう肌がスンと白くなった気がした。なんかね香りはなんか別に、なんだろう、何の香りって言ったらいいんだろう、まあ、別に臭くもないし、すっごいいい匂いとかそういう匂いじゃなくて、なんか美容液の匂いって感じです。これはで、こっちが
ジオーディナリーっていう昔から私が好きなブランドなんだけど、これあのナイアシンアミノが 10% も入ってるので、亜鉛も入ってるんだけど、でナイアシンアミノはまあなんかあのニキビにもいいし美白にもいいしシワとかにもいいし、結構万能のなんかめっちゃいいよって成分で最近私はハマってるんですけど、これが韓国であの700円とかで売ってたんですよ。すごくないの700円だよ。それでこれもお気に入りで最近ちょっと使ってます。でこれはちょっとね、いっぱい塗りすぎちゃうと微妙なんで、今日はレチノールの美容液だけで終わりです。でもこれもすごくおすすめだし、コスパが良すぎる。で、まあ、なんか日本だと、まあ、買えると思うんだけど、まあ、これから韓国行くよって予定がある人とか、あと韓国に友達が行くけどお土産何がいいとか、なんか買ってきてもらいたいものあるって言われたら、これあのオリーブヤングに売ってるんで、あのぜひみんな買ってきてもらったりお土産でもらったりしてみてください。はい、めっちゃ良くないこれ。で次、はい、じゃあもうね結構ねサクサクっと進んじゃって、これで最後なんですけど、早くない？これで大丈夫？動画え、スキンケア動画ってこんなんで大丈夫なの？嘘でしょ？早すぎちゃって、じゃあちょっとクリームでも塗りながら、なんか私のなんかおもろい話、絶対さそれさパックしてる時にさするべきだったよね。パックしながらなんか恋バナとかスキンケアしながら恋バナみたいなするべきだったよね。まあいいや、ちょっとクリーム塗りながらそのやろうかな。はい、今開けちゃった。これはサミュのセンシティブクリーム、サミュのクリームです。これも超おすすめ。もう2個目、なんなら1回友達に途中であげちゃったりとかしてたから3個目。これはすっごくなんか結構ニキ、私クリーム塗っちゃうと油油しすぎて潤いすぎてニキビできたりとかするんだけど、これはもうさっきのパックと一緒で弱酸性で、すごくあの敏感肌の人にも使えるように作ってあるクリームなので、すごく使いやすいです。めっちゃおすすめしたい。しかもこれからの季節、今季節の変わり目で肌がちょっと調子なんかゴワゴワするなみたいな時とか、なんかすごい乾燥してるなとか、そんな時でもかなり使いやすいんじゃないかなと思います。するこんな感じでどうでしょうか。じゃあ恋バナでもしとく恋バナ、恋バナっていうか、あの10月に大阪に行くんですよ彼と。で、あの彼の実家に泊まるんです実は。で、あの神戸の人だから大阪と神戸遊びに行ってて、神戸に泊まるんだけど、なんかその私彼氏の親に会うっていうのが、まあ、今ね25で26になってる時なんだけど、あの初めてなのだから、何着ていけばいいんだろうとか思って、でしかもお泊まりってレベルなんかハードル高くない？私彼の好きな、違う、彼の親に会うのが初めてプラス実家にお泊まりってハードル高すぎない？ちょっとで、私本当に何着てったらいいかなと思って、でなんか彼にちゃんとしたお洋服買わなきゃとか言ってたんだけど、いや全然いつものままでいいよっては言われてたけど、普通何着ていくもんなんだろうとか、あと必要なものあるのかなとかでさ、結構ね私その実家が緩い感じなわけよ本当に、なんか結構すごい、でおばあちゃんとかも本当に緩いの、なんか年がら年中こたつが出てる実家なのね。で、あのうちの実家もなんかこたつが出てるの、本当にこたつこたつみたいな家なんだけど、で彼は結構マナーにうるさくって、本当に常識なんだけど、なんかそういう言うのもめっちゃ緊張するし、なんか大丈夫かなって思ってるところです。はい、であとユニバも行くので、ユニバ行くし、あのホラーナイトも私初めてなので、コスプレとかもしたいなとか思っててなんかそうだね、コスプレとかしちゃおうかな、ありかな、痛いかな、でもみんなコスプレだよね多分10月のユニバなんか。 でしかもユニバの近くにホテルも取ったから、なんか結構すごい堪能できるんじゃないかなと思ってて、何乗りたいかな。でも多分私ジェットコースター乗れないんですけど、彼は私をジェットコースターに乗せたがると思うので、結局ジェットコースターに乗ることになるんじゃないかなって思ってます。ハリウッドドリームマジ怖くない？やばい、なんか
どうでもいい話したらもう10分近くになってた。まあまあこんな感じでいいかな。まあちょっと振り返ると、まずスキンケアの中でパック、その髪を乾かしてる時にパックして、でそのパックが終わってからスキン、化粧水をして、でなんかその日の気分とか悩みに合わせて美容液を使ってます。で最後に、クリームを塗って蓋をするっていう感じです。まあなんかクリームは塗ったり塗らなかったりって感じなんですけど、ちょっとなんか毛穴の開きが気になるなとか、なんか今日は保湿したいなって気分の時はクリームも塗ります。でもなんか基本的には本当パックして、化粧水して美容液ってことが多いかもしれないです最近は。はい、私のスキンケアはこんな感じです。まあ、大体ちょっと私が使ってるものは、このサミュはロフトで買えるんですけど、ね、この辺とかはちょっとネットになっちゃうと思います。でもね、なんか9店とかにも売ってたんで、まあ探してみてください。自分があここがいいなみたいな感じで、でちょっと書いてある値段もそのパッパパッと見てネットに書いてあった値段なので、もうちょい安いやつだったり高いやつだったりいろんなやつがあると思うんですけど、自分があこれでいいやっていう自分の合うサイトで買い物してください。それでは動画を見ていただいてありがとうございました。最後にみーちゃん出しとく。みーちゃん寝てるわ。いいや、じゃあみんなバイバーイ。